さんこんにちは、ミスワールドジャパン2020ファイナリストの松井ゆかりです。改めまして、北陸アイドル部のキャプテン美脚姫こと松井ゆかりです。 Hello everyone, I'm ゆかり松井。 Please call me ゆかり姫。 I took an audition for 北陸アイドル部 and now here I am. I help the community meet many people have a fulfilling life every day.私は北陸アイドル部というグループで地域に密着した活動を行っています。そして毎日がとても充実しています。ライブのイベントはもちろん、テレビや CM に出演したり、あとは地元のプロスポーツチームの応援ガールを務めてます。例えば金沢マラソンの公式応援リーダーや J2 リーグツエーゲン金沢の公式応援ガールツエーゲンガール、あとは北陸のファミリーマートのアンバサダーも務めてまして、石川県、富山県、福井県のファミリーマートに行けば私たち北陸アイドル部に会えるんですよ。知ってましたか？私がどうしてミスワールドジャパンにエントリーしたかというと、本当にたまたま SNS を見ていて、目的のある美っていうのを見つけてポチッと押しただけなんですけれども、アイドルとして歌やダンスだけじゃなく、内面的にももっと成長したい、そしてキャプテンとしてもっともっとグループを引っ張っていきたい、そんな思いでエントリーしたら、こんなすごいところまで来てしまいました。わーい。趣味は動画編集で、3年間自分で編集と撮影を行って投稿しています。どうなのかというと、例えば感染予防法の YouTube をメンバーと撮ったり、 CM 撮影の裏側をアップしたり、たまにドッキリをメンバーに仕掛けてみたり、最近だと同じ石川代表のかなちゃんと一緒に石川大会の振り返りなんかもしましたので、ぜひ皆さんゆかり姫チャンネルチェックしてください。石川代表としてもう地元愛を目いっぱい伝えて、日本代表としてふさわしい女性になれるよう、これからどんどん磨いていきますので、皆さん、こんな私ですけれども、最後まで応援よろしくお願いします。最後まで見ていただきありがとうございます。以上、ミスワールドジャパン2020ファイナリストの松井ゆかりでした。バイバーイ。おまけ、ちょっとさっき急いでアイロンしたらここやけどしちゃって、痛いよ、やけどが痛い、今から冷やします。